こんにちは、みすずです。今日はビニール袋で手軽にこねるかぼちゃチーズナンをご紹介します。ホクホクのかぼちゃととろーりチーズはよく合いますね。私はかぼちゃチーズナンやさつまいもチーズナンが大好きで、インド料理屋さんにあるとついつい注文したくなります。過去動画ではかぼちゃをスパイスで味付けしたかぼちゃチーズナンをご紹介しているので、概要欄にリンク貼っておきますね。今回はもっともっと手軽にかぼちゃをマヨネーズであえて包みます。またかぼちゃよりもさつまいもが好きという方には、紫芋で作ったさつまいもチーズナンも過去にご紹介しているので、そちらも概要欄にリンク貼っておきます。かぼちゃもさつまいももチーズにとってもよく合いますね。以前はかぼちゃチーズナンはお店でしかあまり見かけないメニューだったのですが、最近は YouTube でもよく見かけるようになって一般的なメニューになりつつあるのかなと、なんだか私もちょっとだけ嬉しいです。もっともっとお店でも増えてくれるといいなと思います。今日もぜひ最後まで楽しんでいってくださいね。このチャンネルはお砂糖みりんなしレシピを載せています。チャンネル登録高評価していただけると嬉しいです。今日の流れ3ステップ。今日はまず下準備、生地をこねてかぼちゃマッシュを作ります。次に包みます。生地を伸ばしてかぼちゃとチーズをのせて包みます。最後に焼きます。今回はストーブ鍋で焼きますが、フライパンでもいいですよ。焼きやすい方法で作ってください。今回の栄養素はこちらです。これはレシピ4分の1量の栄養素になります。4つにカットした1つ分です。詳しいレシピは後ほどブログにも書きますので、そちらも見に来てくださると嬉しいです。概要欄にリンク貼っておきますね。材料はこちら。今回使用した国産強力粉は北の香りです。チーズ、かぼちゃの量はお好みで調節してください。また同じ分量でさつまいもでも作れますし、かぼちゃをなしにしてチーズナンにしてもいいですよ。では作り方を説明します。まずは生地を作りましょう。今回は手軽にビニール袋の中で生地をもみもみして作りますね。ボウルの中で混ぜて台でこねるという方法でも作れます。ビニール袋に強力粉を計量したら、塩、ベーキングパウダーを加え、袋の口を閉じてざっと振り混ぜて、粉を全体混ぜておきます。ここにヨーグルトを加えます。ヨーグルトの代わりに炭酸水を使ってもこねられますよ。その場合は110から120グラムほどの炭酸水を使用してください。袋の外側からもみもみとして粉っぽいところ、水っぽいところがないように全体をまとめます。パン生地ではないのでしっかりこねなくて大丈夫です。全体がまとまって均一な状態になれば OK です。こんな感じですね。粉っぽいところ、水っぽいところがなければ大丈夫です。袋の中の空気を抜いて、さらに口を閉じましょう。時間があればこのまま休ませます。長く休ませてあげた方がこの後の成形がやりやすいのと、焼き色がつきやすいし味も美味しくなりますよ。今回は一晩冷蔵庫に置いています。かぼちゃを茹でましょう。かぼちゃ 200g は種、綿を外して適当なサイズに切ります。今回は鍋で茹でますが、レンジ加熱でもいいですよ。その場合は 6,7 分ほど加熱してください。厚手の鍋に皮目下でかぼちゃを入れます。水 80cc と塩1つまみ程度を入れ、蓋をして火にかけましょう。蒸気が上がってきたらごく弱火にします。7、8分ほど、かぼちゃのサイズによっても茹で時間調節してください。その後火を止めて5分ほど蒸らしてから蓋を開けます。取り出して潰しましょう。今回は皮も使用するのでこのまま潰しますが、緑色が入るのが嫌な方は皮を外してから次の工程に移ってください。ざっくり潰して塩とマヨネーズを加えます。マヨネーズが苦手な方は水切りヨーグルトやサワークリーム、クリームチーズなどでも美味しいですよ。ざっと混ぜ合わせます。これでかぼちゃマッシュが出来上がりました。これだけでもとっても美味しそうですね。ここにカレー粉を加えてもいいですよ。では生地を伸ばしましょう。台の上を消毒するか、もしくはオーブンシートの上でやってあげると後片付けが楽です。
しっかり休ませた生地を取り出します。今回は一晩休ませてるのでとっても伸びやすい生地になっています。生地を取り出したら生地を伸ばすついでに袋についた残った生地も全部ペトペトと貼り付けて取ってしまいましょう。打ち粉をしてさらに伸ばします。中心から外へ向かって伸ばすような感じにすると簡単に伸びますよ。中心から外、中心から外という感じです。伸ばす目安はチーズとかぼちゃが包められるぐらいのサイズです。こんな感じですね。手のひらサイズに伸ばしました。中央にシュレッドチーズを入れます。100g 乗せています。チーズの上に潰したかぼちゃを入れましょう。かぼちゃが熱いとチーズがドロッとしてしまうのでしっかり冷ましてから乗せてください。包みましょう。周りの生地を中央から手繰り寄せて真ん中で閉じます。ちょっとねギリギリになってしまってところどころ穴が開いているのですが、気にせずにいっちゃってください。さらに綿棒で中のかぼちゃとチーズをなじませるように少し伸ばしてあげます。伸ばすといってもいきなりゴロゴロかけると破れがちになるので上から押さえる程度で大丈夫ですよ。穴が開いてたのでちょっと余分な生地を切り取って穴に貼り付けました。これで出来上がりです。焼きましょう。鍋をしっかりと温めます。今回はストーブ鍋の22センチを使います。冷めにくい厚手の鍋を使うとチーズナンがよりふっくらチーズとろりと焼けますよ。鍋をしっかりと温めたらバターを加えて溶かします。全体にざーっとバターをなじませてください。生地を入れます。かぼちゃが飛び出ている部分があったので今回は閉じ目は上にして焼いています。蓋をして弱火で 6,7 分ほど焼き色がついたら裏返します。一度ターナーをぐるっと生地の周りに通してくっついてる部分がないか確認すると裏返しやすいです。バター 5g 程度一切れのせたら生地を裏返します。裏も同様に焼きましょう。再び蓋をして弱火で7分ほど焼きましょう。こんがり美味しそうに出来上がりました。バターが苦手な方はオリーブオイルなど他の油でも大丈夫です。取り出したいのでくっついてる部分がないかターナーをぐるっと通して確認しましょう。使い込んだストーブ鍋だと剥がれない可能性もあるのでその場合は油を多めに敷いてください。取り出しましょう。カッティングボードの近くまで鍋を持っていくと移動しやすいですよ。美味しそうに焼けました。かぼちゃがたっぷり入っているので中がふくふくしてます。お好きなサイズにカットします。チーズがとろりととろけてきています。今回は4つにカットしています。これで出来上がりです。とっても美味しそうにできましたね。チーズとろりとたっぷりのかぼちゃのホクホクした甘さをお楽しみください。最後まで見てくださりありがとうございました。今日はビニール袋で手軽にこねるホクホクのかぼちゃととろりチーズが美味しいかぼちゃチーズナンをご紹介しました。今回は国産小麦の北の香りを使用してビニール袋で手軽にこねる方法でご紹介しました。以前の動画では台の上でこねています。作りやすい方法で作ってくださいね。また小麦のグルテンの害というのが気になるという方には古代小麦を使うのもおすすめです。過去動画で古代小麦を使ったナン生地もご紹介しているので、実は配合は全く同じなんですけれども概要欄にリンク貼っておきますね。小麦粉は食べないようにしてるんですと思ってもチーズなんてたまに食べたくなりませんか？なんだかすごく魅力がありますよね。お家で作るのも楽しいですよ。また詳しいレシピは後ほどブログにも書きますのでそちらも見てくださると嬉しいです。食べてみたいと思ったら評価ボタンとチャンネル登録していただけると嬉しいです。ではこの後も素敵な一日をお過ごしください。また次回の動画でお会いしましょう。みすずでした。
つもご視聴いただきありがとうございます。このチャンネルはお砂糖みりんなしレシピを載せています。チャンネル登録高評価していただけると嬉しいです。詳しいレシピはブログへ、また Twitter、Instagram、TikTok などもやってます。そちらも見に来てくださると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。